こんにちはみんな。今日も宇宙の不思議な動物たちを紹介するよ。ワクワク楽しみだね。さて、今日は宇宙の深い森に住むツリーラビットを紹介するよ。ツリーラビットは、その名の通り、木の枝や葉っぱを巧みに使って木々の上を飛び跳ねるんだ。彼らの尻尾は綿のように柔らかく、木の枝にぴたりとくっつくので、高いところからでも安全にジャンプすることができるんだよ。ツリーラビットは宇宙の森で暮らすため、木々の中に隠れたり、美しい星の光を楽しんだりして過ごすんだ。彼らの存在は、宇宙の森に活気と喜びをもたらしてくれるんだ。それでは、今日はここまで。次回も楽しみにしてね。またね、みんな、さようなら。